サブウェイ、サブウェイみたいな言い方になったな。はい、ということで今回はね、もうこちらの POTW の7月2日分やっていきたいなと思います。ガチャ引くだけなんでほとんど編集してません。意外とね、もう最近ウィーレしかしてないっていうあれ来そうですけど、サブはもうゲームしますって、もうあそこに書いてあるんで、その通りゲームします。たまに実写が出ますって感じです。で、今回ね、こんな感じのラインナップになってて、一番欲しいのはやっぱこれですね、ルイス・スアレス選手。なんだかんだ言ってやっぱ好きだわこいつ。ゴールパフォーマンスの指チュッチュが好きなんで、ちょっと当てたいです。まあまあまあ、上がってる数値って1上げばっかなんですけど、決定力がね、なんか4上げされてるんですよ。あー、これはな、やったなコナミと思ってね。まあ1点目のヘディングシュートとか上手かったですし、何より僕はね、彼がね、離脱する前にやったヒールシュート、あれをね、結構やってたんで、真似してたんで、正直ね、結構欲しいです。はい。で、密かに小峠って呼んでるファビーニョさん。この試合見てたんですけど、ミドルエグいわ。これミドルエグいわと思ってまして、まあ、その名の通り、ちゃんと決定力が6、てか、ここら辺6上がりだから、フライパスと決定力6上がりしてるわ。6上がりですね。確かね、フラパー上がってる理由がね、サラーの点のアシストしてたからっていう理由があったと思うんですよ。確か、してた気がする。で、あとは何が、なんかね、ここだ、キック力も6上げしてあります。まあ、シュートだもの、6上げしないとね、って思いますけどね。はい、そんな感じです。で、ノッポです。散々ね、昨日の動画で、しのごの言ったクルトワです。まあ、今週ね、これで出てきたってことは、ごぼうからね、自然薯に進化したってことなんでね、ちょっと能力値見たんですよ。能力値見たら、多分これ、全部完走するんですよ、ゴールキーパー系の能力。なんで、この自然薯を狙いたいなと思います。あとは、ミラーですね。ここも欲しい。いや、スパサブだし、スタミナあるし、何よりね、オフェンス99なんですよ、1レベルの時点で。意味がわからん。ね。ボルコン7上がりとかね、なんか、7上がり、4上がりか。4上がりベースで、グランダーパスとね、ここのボルコンが7上がりしてるって感じですね。こいつはバグなんで、めちゃくちゃ欲しいです。あとね、ちょっと、こいつ欲しいな。抜走に。身長あって、で、若くて、まあ、金玉なんですけど、スピードまあまああって、フィジカルもまあまああって、まあ、ディフェンスセンスもまあまああるって感じなんですけど、まあ、多分レベマとかにしたらいい感じになりそうなんで欲しいです。何よりね、スーパーサブついてるんですよ。意味がわかりません。ちょっと、セリアは見てないんでね、あんま。はい。で、プレスならハードプレスっていうのも嬉しいです。ということで、このね、まあ、5選手狙っていきたいなと思います。まあ、2分の1で好きな選手出るんですけど、絶対出てはいけないのが、このテオ・エルナンデスだけなんで、はい。テオ・エルナンデス以外を狙っていきたいなと思います。時点ででも、自然薯もいらねえな、持ってるし。じゃあ、行きまーす。とりあえずね、スペインかイングランドに落ちればいいけど、イタリアということはどっちだ？どっちだ？あー、ドーグラス・コスタさんですね、これは。スパサブ持ってるんですけど、決定力がなんか死んでたんで、まあ、まあはい。ということで、ドーグラス・コスタさん。まあまあまあ、あと2回あるんで、そのうち1回でもね、ルイス・スアレスさんを引ければ僕の勝ちです。はい、引きまーす。さあ、スペインに落ちよう、まず。あ、イングランドってことは、ってことはどっちだ。あー、これはクリスティエンセンの方かな。あー、ビルドアップだったんだよな、そこが惜しい。ハゲです。ハゲです。クリスティエンセンですね。はい。ということで、もう狙いの選手一人も来ません。最後ぐらいね、ちょっとスペインに落ちてほしい。うん。スペインに落ちて、俺にイタリア？え、ドーグラス・コスターはダメ。テオもダメ。